さんに要請書を提出しました。で、私たちとしてはこの27日に、国の方がアルプスの汚染水を海洋放出するということを決めるというふうに報道関係が流してたので大変危機感を持ってたんですけれども、一応経産大臣の方が会見で、まだそのタイミングではないということでタイミングを見てという話でしたので、改めて一般市民が参加できる公聴会を全国的に開いて、国民の声を聞いてほしいと。あとやはり汚染水を環境に放出しないで、分離技術が確立するそういう時期まで、あるいは放射性物質が減衰するまで、きちんと陸上保管してほしいというようなことでもう一度要請をしました。これは実は9月3日に意見交換会を木野参事官といわき市で、2時間にわたってやったんですが、その時の要請の回答が経産省本省からあったわけなんですが、非常に不十分で、私たちの期待に応えるものではなかったものですから、改めて今日、決定が延期になったということを踏まえて申し入れたということでございます。で、あと詳細、今佐藤さんから報告ありましたけれども、その9月3日に申し入れした要請書に関しては本当に決まりきった内容の回答で、公聴会についても全く触れていませんでしたので、もう一度要請書を提出しようということになりまして、それで、こちら の, 現地事務所の、木野参事官に会って渡したいということで、メールでやり取ったのこちらの事務所の山本さんという方とメールでやり取りしてたんですけれども、まず、木野参事官は私たち最初、10月30日に前のような意見交換をする形で要請に応えてほしいという申し入れをしたんですけれども、その日は予定が入っててできないということ で、その後28日に早めて、こちらに私たちが伺ってそれ要請書を手渡したいっていうふうにしたら、日野さんがいなければ所長に渡しますって言ったら、所長もその日はいないということで、それで、ここにいる職員しかいないっていうことでした。で、その山本さんもいないような感じで連絡だったんですけど、先ほど言ったところその山本さんが何か予定を変更してこの要請書は受け取ったということで受け取られました。で、今回ちょっと要請書に回答はいつまでっていうのをちょっと入れてなかったので、今後11月の半ばぐらいにはもう一度この要請に対してのきちんとした回答を求めるということでお願いしてきました。あとこの街頭活動というのはこちら町内でもやられるんですか？いや、町内でなくてここで経産省の出先ってことなんですから、経産省に対するやはりアピールっていうことですね、今回は。要請書の内容は前回9月3日と大きくは変わらないですか？要請項目自体は変わってないです。ただ今回の9月3日以降ですね、例えば意見を伺う場で、全国漁業協同組合連合会ですとか福島県の生産加工協同組合ですとかがこれまた絶対反対ということを言ってますし、県内の市町村議会の約7割が
反対または慎重というような状況がはっきりしてきましたし、あるいはパブコメでも安全性懸念が2700件とか、あるいはですね、合意のプロセスにかけるっていうのが1400件とかということで、そういうとても国民的な合意が得られているような状況じゃないし、もちろん県内では圧倒的に反対のが多いというような状況なので、それを踏まえて、要請書の前文を書かせてもらっております。今日受け取られた方って、資源エネルギー庁の方でした。資源エネルギー庁です。一応管理職ではないけれども、はい、まあ、職員だっていう山本さん、はい、山本茂っていう山本茂さん、はい、資源エネルギー庁の職員の方、はい、そうですね、はい、それで、まあ、ここの廃炉汚染水対策現地事務所の、まあ、担当者っていうです、ね、課長補佐さん、課長補佐さん、確かになかなか本省の方とのねやり取りで、なかなか現地事務所では具体的な回答はやれる権限もないですから、本省の方にまた送ってやり取りするというようなことでございました。今日は12名で、はい、12名ですね。日本イチョウの会から数えました。市民会議自体は全部でも市民会議はね、50人ぐらいなんですけど、地区はもうバラバラなんです。県内を中心に、あとやっぱり県外の人たちもやっぱりZoom なんかで、会議に参加してもらって進めてます。事務所の所在地はいわき市でよろしい？そうですね、はい、連絡先は岩城市で、はい、お渡しになった方は佐藤さん、私は、はい、はい、共同代表の佐藤です、はい、代表の先生、はい、あと事務局の大河原で、事務局っていうか事務担当です。分かりました。はい、ではそんなことで、ありがとうございます。ありがとうございました。お願いします。誰かでも読み上げる、読み上げ、友子さん読み上げよう。それ持ってる用意で持ってってね。これあっち向いて、あっち向いてよ、斜めが写真撮ってもらう。それでは経済産業大臣梶山博史様、請願要請書、今年9月3日に私たちの団体が開催いたしました機長との意見交換会に、昨日3時間のご参加をいただけましたことに本当に感謝申し上げます。その際の要請事項は、福島県内各地及び県外において一般市民向けの公聴会を数多く開くこと、原発事故により発生した放射性物質を含むアルプス処理汚染水を環境に放出せず、放射線が十分に無害となるまで減衰するか、残留するすべての放射性物質の分離技術が確立するまで海洋放出しないことの2点でした。9月23日にご回答をいただきましたが、残念ながら私たちの要請に具体的にお答えいただくことはできませんでした。この間、10月8日の意見を伺う場において、全漁連、福島県水産加工業工業連合会からは、海洋放出に対し断固反対意見が出されました。福島県の市町村議会では、9月議会までに海洋放出に反対の決議を行ったのが25市町村、慎重に議論すべきとの決議を行ったのが16市町村で、福島県の市町村議会の7割が海洋放出に懸念を持っています。10月15、16日の 2日間にわたる福島県漁連との全漁連は各省庁を回り、日本の
全漁民の総意として海洋放出に反対であるとの申し入れをしました。またパブリックコメントには117日間で4011件の応募があり、機長が発表した概要によると処理水の安全性への懸念が2700件、合意プロセスへの懸念が1400件あるということでした。世界からも反対の意見書や声明が政府に寄せられているところです。報道によりますと10月27日にも国が方針を決定するところを延期になったと聞きます。ここで再度要望いたします。機長におかれましては処分方法の拙速な決定をせずに、機長が選んだ関係者だけでなく一般市民が参加できる公聴会を県内各地はもちろん県外でも開催し、全国民による民主的な合意形成を行うよう強く要望いたします。要請事項1、福島県内各地及び県外において一般市民向けの公聴会を数多く開くこと。2、原発事故により発生した放射性物質を含むアルプス処理汚染水、化学種除去施設処理水を環境に放出せず、放射線が十分に無害となるまで減衰するか、残留するすべての放射性物質の分離技術が確立するまで海洋放出しないこと。これ以上の様子な市民代表、共同代表、小田千代、佐藤和義。以上です。よろしくご弁当の方の重ねてお願い申し上げます。ありがとうございました。町と双葉町の町長と議会ですね、あと楢葉町、そこは海洋放出してくれって要望書を出しているんですけれど、それはその町には港がなく漁業者がいないからやってるんです。自分のところだけはいいって。でも他の漁業者ありますよね、いわき、四倉、久野浜、そういう人たちのことを考えないで海洋放出してくれっていうのを納得いかない、いきません。何度も私は双葉、大熊、楢葉町に抗議しました。以上です。今日はこちら担当者がいないということで残念な結果に終わりましたが、私たちはこれにひるむことなく継続して立ち向かっていこうと思います。私は今日南相馬市から来ましたが、私たちの市議会でも全会一致で汚染水を海洋放出しないよう求める意見書を採択されました。こういうふうに福島県内の自治体、そして市民の皆さんの多くがこの海洋放出には反対している、これは圧倒的に多数の声なんです。そういった市民の声をしっかりと聞かずにこういうことをするのは断じて許せません。先ほどもありましたけども、多くの市民を対象とした公聴会、説明会を開くなど、そういうことを踏まえて合意形成に至ってするんであれば、これは納得いく人もいるでしょう。ですが今のやり方は、これは民主主義において断じて間違っている方法です。こういうことを福島県外の人も世界の人も多く知ってもらって、今のこの日本の国の、そして経産省のやり方、これに断固として反対していきましょう。ありがとうございました。
姿がいらっしゃいますね。じゃあ私が。あと一人。いいですか。経産省の資料によりますと、6万ベクレルの、トリチウムの排水基準の水を毎日1年間飲んでも全然無害ですよというようなことをしきりに言っておりますが、それには私は全く納得できません。ヨーロッパの EU の、飲料水基準ですけども、それは100ベクレルです。日本でもほとんどの食品は100ベクレル以下、あるいは10ベクレルとか、そういう水準の、基準になっております。それを排水のみ6万ベクレルも高いトリチウム濃度があっても全然体に無害であると、そのようなことをしきりに原子力推進者の人たちは言っていますが、それは全く納得できないし、居座った論理ですとか、それによって言っていることだと私は確信しています。そういうことで、決してトリチウム排水を流していくことが安全だと、そんなことを言ってもらっては困ると、私はそのように思っております。以上です。これもたまでいいよ。今回問題になっているのは、タンクに保管しているトリチウムアルツソリ汚染水ですが、これはやはり正確には液体放射性廃棄物であるというふうに思っております。で、じゃあ液体放射性廃棄物はこの今タンクに保管されているものだけなのかというと、原発事故当初、高濃度汚染水を地下貯蔵庫に流しました。それがいっぱいあります。そして今の炉心にもあります。この液体放射性廃棄物を基準値以下だからいいんだということで今回流してしまったらば、今後も同じことが続くと思います。やはりいかに薄めようとも流された量は変わりません。そこに目を水に薄めればいいんだ、希釈すればいいんだ、そういうことで処理を図っていく、そういうことの、この危険な方策に道を開く、そういうものと私は思っております。私はそういうことを絶対に許してはならないというふうに思っています。以上です。本当のつぶやきです。国は事故前も責任を持ちませんでした。事故後もね、事故後もずっと無責任です。それがすごい腹が立ってます。この汚染水のこともちゃんと小委員会で3会場で聞き取りをしたときに、3会場とも放出はダメ、もう本当にノーとちゃんと言っていたんです。それなのに、その人たちの方が多かったです。なのに国が最後の取りまとめはね、自然放射能と比べて大したことない、変わらないみたいな、そういう報告書をまとめたんですね。いや、びっくりしました。で、国って本当に国民の命にちゃんと向き合ってないって怒っています。おからさん、いいですか。最後にまとめて。はい、私はやっぱり海は誰のものでもない、そして海からみんな生まれて、海がみんなの命の源だと思います。だから
ここで日本が原発事故で汚染されたものを流すということはとても世界に対してもそれから次の世代に対しても非常に犯罪的なことをすることになると思います。だからもちろん、漁業者の なりわいを潰すことにもなるし日本の海を汚すということにもなりますけれども、でもそういう局所的な風に捉えないで、風評被害のように風評被害だっていう風に実害を矮小化したりしないで、これをもっと全体的な問題という風に捉えて、国がちゃんと次世代のこと、それから世界のこと、それをよく考えて決めていかなければ、今後のその日本に対しての世界からの見方っていうのはとても変わっていくと思います。で、核兵器禁止条約も批准しない。そして原発事故で汚染された水を流すっていうような原爆の被害を核の被害を受けた日本がそういうことをやっていくっていうのはとても普通に考えてありえないし理解できないことだと思います。なぜそういうことを政府がやるのか、そこのところをよく私たちは見ていって、これこの問題は局所的な問題ではなくて大きなところから捉えてみんなで流さないように働きかけていかなきゃいけないなと思います。もう一点あるんですけどね、いいですか。この海を汚さないということですけれども、地球上のトリチウムは自然にあるものだという政府 の言い分がありますけれども、50年前のトリチウム濃度から比べると現在のトリチウム濃度はだいたい150倍くらいあるんです。すでにもう莫大な量増えてるんですね。それが自然にあるものだということで、それに一部流すのは全然問題ないと言っていますけれども、ちょうど地球温暖化の問題と同じです。炭酸ガスがどんどん上がってきて、一定レベルになると非常に重大な問題が発生している。それと全く同じことが起こりかねないんです。トリチウムも現在で150倍ですから、さらに新たな形態のトリチウム排水を流すということは、いずそういう生物の抵抗力が一気に崩れる恐れもあるわけです。そういうことを考えると、もうこれ以上放射性物質を自然界に流してはいけないんです。そういう認識をぜひ持っていただきたい、そのように私は思っております。以上です。そうです。ここがいいな。茨城から来てます。トリチウムだけじゃない、その他のもうたくさんの各種のもので、これ以上汚染を広げるっていうことに対してもとてももう決してやっちゃいけないというふうに思っている。他によく最近報道で耳にする海洋放出が最も現実的であるという言葉に心の底から怒りを感じます。現実的って何でしょうか。国が言う現実的というのはコストや技術や人間がやりやすい、政府がやりやすいっていうことを現実的って言ってるんだと思います。その考え方が事故を起こしたと思います。東電も現実的な方法、
やりやすい方法で事故対策をしてきた、その現実的なっていう都合のいいところをやってきたことが事故を生ん でその処理でも現実的だから流してしまおうっていうのは本当にあの過ちに過ちを重ねる許しがたいことだと思います。それに あまりにも申し訳ないと思います。これ以上もうしがみついてでもどんなに難しくてもどんなにお金がかかってもできる限り汚染を広げないことを頑張るべきなのに、人間はなんか本当にこんなことをしていてはもうもっともっと罰が当たるなと、もう人間はもう知らないよっていうふうに言われちゃうかなっていうふうに思います。なのでできる努力をもっと、たった10年で今ある土地が少し足りなくなるからって言って流しましょうっていうのはあまりにも子供じみてるというか情けないと思います。なのでできるだけ止めていきたいと思います。みんなでこういうふうにあちらに向かってカメラ向こうから、汚染水を海に流さないでください。次がこれ以上海を汚さないでください。いいですか、はい、皆さん。じゃあ汚染水からいきますね。はい、3、はい。